2021年の12月が、イニシャルコミット。約4年経ちましたね。プログラミングが大学生になって始めたんだけども、それがすごい面白くて、大学が慶応の湘南藤沢なんだけど、そこがすごい自由な環境で、もう1年生2年生から研究室に入って自由にもう研究していい。今じゃあんま使わないけどマルチメディアみたいな言葉があって、プログラミングと映像と音楽と合わせて何か作るとか、そもそもプログラミングインタラクションなものを作るみたいなのをやってて、フラッシュのプログラミングを結構やってた。僕は院まで行ったんだけど、大学卒業が2004年で院卒業2006年だったのね。そっからその時にもう親父と、会社を立ち上げて、就職しなかった普通の。で親父と会社を立ち上げてプログラミングとかウェブとかをやっていこうって言ってやったんだけど、まあそれはなんかあんまり最初のうちは全然仕事取れなかったりしてなんか微妙だった。でなんか消去法なんで別に働きたいところないから消去法でじゃあ親父と会社立ち上げようって言って名字和田なんで、もちろん親父も和田なんで和田が IT するからワディットっていう会社を立ち上げてそう今も一応会社自体は休眠状態であるんだけど本格的に活動してたのは2016年ぐらいで10年近くやったんで、その間は結局ボケて斧の開発をするような会社になってた。斧はこれは本当にないものは作るみたいな感じでクラウドフェアまず本当クラウドフェアが最初で、クラウドフェアはもともと使ったことあったんだけど、なんか本格的なアプリケーションを作ろうと思った時に、フレームワークがね3個ぐらいいいのがあるのね。で使われてたりとかするんだけど、でもなんとなく API というか使い心地が気に入らないからじゃあ自作しようかなっていうのと、もう一つはトライキって言ってその機構造のルーターを実はすごい作りたくて、っていうか勉強みたいな形でその HTTP のルーターでゲットリクエストのなんとか来たらこっちに振るみたいなそのルーティングがあるんだけど、それをもうちょっと賢くやりましょうねっていうそのルーターを作ろうかなって思ってて、なのでルーターを作りたいっていうのとなければ作るっていうのがうまいことマッチして本当に趣味みたいに始めたって感じですね。炎を見つけたきっかけはパールコミュニティで和田さんのことは知っていて、でちょっと直接何でっていうのは記憶してないんですけど、多分そのどっか SNS とかでなんか新しいことやってるっていうのが流れてきたのを知っていたのと、あとちょうどその頃自分もタイプスクリプトにしっかりやろうって思った時期でちょうど貢献できそうなところがあったので、プルリクエストをいきなり投げてみたっていうのがきっかけです。2021年の12月15日に初めてのコミットが入って、その前の1週間ぐらいは多分作ってたんだよね。で12月の末20何日27、8日に1人の人が実は現れて、結構早めに現れてる。で最初にいきなり多分プルリク飛んできて、なんかリードミーをもうちょっと分かりやすくしたよみたいなプルリクが、履歴見ると残ってて、で普通にアプローブしてた。それは日本人の方ですか？台湾の人かな。今でこそそんな関わってないんだけど、途中まですごい議論をしてて、次の年の2月に薄アロマさんっていう、今でもすごいキーパーソンで、僕とその薄アロマさんで2人で作っている感じの人なんだけど、その2月に入ってきて、で2022年の4月5月は結構その API、ウェブフレームワークの API を決める重要な時期だったから、その時に一番最初のコントリビューターのミートゥルーさんって人と薄アロマさんと僕とですごい議論してたっていう思い出とログが残って、その時はすげえ面白かった。ルーティングというかその仕様をどうするかっていうのは結構そのプルリクエストとかイシューの中で長く議論して決めていったりっていうのもなんかやっぱり最初の頃の作り上げていく面白さっていうのがあって楽しかったですね本当に。もともと一番最初の組み込みのルーターがあって、でそれをもっと早いというかパールっていう背景があって、でパールで正規表現を使った速いルーターっていう有名な OSS のモジュールがあって、でそれは和田さんも知ってたんですけど、そのアイディアをタイプスクリプトというか炎に組み込むのはそんなに簡単じゃない。やったらできるっていうほどじゃないんだけど、そこをなんとかうまく適用させるというか、そこは挑戦として面白いのもあって、一応当時の JavaScript で作ったルーターの中では
ベンチマーク取ったら一番早いっていう。炎の特徴はそうですね、分かりやすいのは、軽いっていうのは小さいんですよ。コアがすごい小さいっていうのと、小さいから余計なことをしてないっていう意味で速い。であとは早くできるところは、普通の API を使ってないから、早くできるっていうのが、最大の特徴ですね。もともと実は JavaScript の、フレームワークじゃないですか。JavaScript のバックエンドのフレームワークだから、必然的に Node.js を想像すると思うんですが、実は僕 Node.js をいじったことが何もなくて、 JavaScript であるのは jQuery でフロントエンドを書くぐらいだったんで、今の React も実は触ったことなかったので、実はその当時やっていた Perl とか Go のフレームワークとか Web の作法に影響されている。なので Perl のとあるモジョリシャスっていうフレームワークがあって、多分知らないと思うんですけども、それに実はすごい近い。例えばその中の仕様とかその API 決めるっていうのは苦労なんだけど、それはすごい楽しかった。で、コントリビューターの人も、ウスアノマさんとミーティルさんって最初の初期のコントリビューターの人3人で決めてて、それはすごい大変だったけども楽しかったんだけど、例えばちょっとだけ有名になってくると、その誰とは言わないんですけども、なんかその今の炎の仕様をもうちょっと一般的にして標準化したらどうかって言ってくる人がいたりとか、あとはもうちょっと後なんだけど結構みんなに使われるようになると、もともとクラウドフェア向けのフレームワークがあったって言ってたけど、そこの人たちから嫉妬を買うっていうのがあって、同じような用途のフレームワークで同じような機能かもしれないけど、僕らの方が人気出ちゃうとそう嫉妬だね、嫉妬妬みみたいなのはあって、僕の方が優れてるよっていうふうに言ってきて、なんかちょっと多少攻撃的になったりとかするのがあって、そういうのが大変だったりとか、他のフレームワークとの、共存というか、結構その難しいというか、いろいろなんか思うところはあって、だからあるフレームワークは本当にライバルみたいだったりとか、あるフレームワークは本当に勝負を挑んでくるというか、なんかすごいそぎ落とした機能でこっちの方が早いよって言ってきたりとか、あとは既存のフレームワークあるよね。Next.js とか Astro とか Tanstack とか、フロントエンドのフレームワークもあるし、Express もあるし、その Fastify もあるし、Core もあるしって、いろんなフレームワークがある中で、そこに入っていくっていうことをしなくちゃいけないから、ある程度そことの共存というかみたいなのは多少あるし、でもいつの間にか、頑張ってればいつの間にか認められてるっていう感じもあったかな。それは結構節目があって、一番最初の節目はそこが一番分かりやすいんだけど、2021年の12月から始めて、2022年の初めに今話題のバンが、プライベートのレポジトリを作ってて、でそこはみんな見れることができなかったんだけど、バンのディスコードに入ってバンって言うとなんかアクセス権がもらえるみたいなのが昔あって、それで見てたんだけど、そのぐらいの時ね、バンが本当に開発始めて、でもちろん 0.1、1.0 も出てない時で、2022年の7月にそのプライベートのレポジトリがオープンになって、こんなのあるよっていうふうにやったのね。でそこのタイミングのちょっと前に炎っていうのがちょっとずつ有名になっていて、そしたら炎の API って、Web のスタンダードの API を使ってるから、バンも Web のスタンダードの API が動くから、じゃあバンでも動くよねみたいな話題があったし、その前から割とある Dino のランタイムでもなんとか対応させれば動くよねって状態だった。でももともと最初はクラウドフェアワーカーズ向けだったから、あんまりそういう気持ちはなかったんだけど、でも普通に単純に面白そうだなと思って 2.0 かなんかを出す時がちょうど2022年の7月か8月、7月の頭か8月の頭かだったんだけど、そのバージョンアップで Dino に対応させようとしてて、なんとか対応させることができたし、ちょうどその時にバンが公開された、プライベートのレポジトリから公開された。だからその時にちょうどバンと Dino どっちも対応したことになった。これが大きな節目になっていて、特にバンの方はバンが出てきた時に最初って今でこそエクスプレス動くけど動かなかったの。バンのノードの API 動かないから。そうすると、みんな、
やっぱりエクスプレス使いたいんだよね JS の人たちは。でそうするとバンのディスコードとかいろんなところでエクスプレスは動かないんですかってみんな聞くわけで、そうすると、エクスプレスはないですけどその代わりに炎を使ってくださいってみんな言ってくれて、それで結構そのバンの中でも、認知されたっていうのが大きいね。当時バンのリリースビデオみたいな中でなんか炎って出てませんでしたっけ？炎使われてるですよ。1.0 かな。当時は今 ZOT の開発者のコリン・ハックっているんだけど、コリン・ハックが実はバンのデベロッパーアドボケイトで、バンの 1.0 が出た時にコリン・ハックが炎って言ってますね。My name is Christian Freeman. I'm an engineering manager at Cloudflare based in Austin, work on Cloudflare workers. So I started using Hano probably in 2022 and yeah, immediately became my favorite way to build full stack web apps. I love Yusuke. He's amazing. He's very humble. We call him a 100x engineer because he's so good at everything he does. He's great. He's a great teammate. He's also in a totally different time zone from us, but still finds time to cheer everyone on and be a great member of the team. クラウドフェアで働くみたいなことって何も考えてなかったから、普通になんかそういう選択肢ってあるんだと思って。だから最初に本当にツイッターの DM だからなんかそのクラウドフェアで働くのどう思うみたいな感じでテキストできて、で僕はちょっと一瞬その考えて、でも面白いよかなと思ってはいありますって言ったら、ビデオでおしゃべりしましょうっていう風に来て、そのぐらいだったらいいかなと思って、そのオンライン会議、あの時は Zoom かなんかでやったんだけども、そしたらそれが面接だったっていう。それで2回目ぐらいの面接っていうかそのビデオで、その時も本当に面接かどうか知らなくて、単にビデオでおしゃべりするだけかなと思ったら、いきなり今もクラウドフェアの人なんだけど、その人がWhat is your goal? って聞いてきて、いきなりと思ってだんだんこれは面接だなって分かってきて、3回か 4回目とかはもう本当に技術面接でラングラーって言って、クラウドフェアのコマンドラインのツールが SDK のツールがあるけど、でその時僕はエンジニアと見られて、ガチのエンジニアと見られて、その採用の試験が多分かかったんだけど、でその時にラングラーのその GitHub でやってるから、なんかバグの一周を見つけて、で2人でエディターを眺めながらバグ潰ししようかみたいなこと言われてて、試験でね。でもなんかそれって面白くないじゃんって思って、その時にちょうど開発中だった炎の RPC の機能をまだリリースされてないやつをエディターで僕のエディターを移して、こんなことできんだよっていうのをデモしたっていうのを覚えてる。実際入ってみていかがでしょう？実際入ってみてすごい素晴らしいですね。それは何が素晴らしいですか？人がいいね。僕の場合その2つのコンテキストがあって、僕は、所属としては、クラウドフェアジャパンで日本法人、ただチームとしては、インターナショナルチームで、言うてしまえば日本の法人の人たちもみんなインターナショナルなんだけども、あんまり日本っていうの関係なしに今チームで動いてて、だからそのインターナショナルのところと日本法人っていうこの2つのコンテキストがあって、どっちも人が良くて、特にインターナショナルの方は、みんな優しいし、スキルがあるね。すごいスキルがある。それはうちのデベレルチームだけじゃなくてエンジニアのチームもそうなんだけど、15年経ってるのかな、クラウドフェアって設立から。でもいまだにベンチャーというかスタートアップっぽいノリがあって、これ面白いからやろうよっていうのがすごいあるんだよね。ベンチャーというかスタートアップっていうかノリが若い感じがいい。とてもいい。こういうプロダクトもあるんですけども、結局タイルサーバーはZXY でリクエストこれだけのコミュニティを抱える OSS のリーダーというかっていうのって、僕が多分想像できないような大変なところとか、変なプレリク来たりとか変なイシューに対応しないといけないとか、そういうのもあるかなと思うんですけど、すごくうまくリードしてるなというか、これだけ大きい OSS になるまでにあたってかなり困難もあったと思うんですけど、そこら辺をうまいことをまとめてるし、あとは個人的にいろいろ話もするんですけど、人柄もすごく話しやすいですし、あと結構お酒が好きなんで、僕も好きなんですけど、なのでそこら辺の思考も合うしっていうので、かなり仲良くさせていただいておりますっていうところですね。話をよく一緒に本当に考えてくれるっていうか、炎の
プロダクトオーナーとして和田さんが決定権を持っているんですけど、しっかりここはこうするっていう意思を持っているし、あと若い人からの貢献もいただくことも多いんですけど、良ければすぐ取り入れるっていう柔軟さもあって、非常にいいプロダクトオーナーだなっていうのは、コントリビューターの一人としては感じてます。で、今度は必要ないかもしれないです。なんか燃えてきましたけど、無視しましょう。中村翔太郎と申します。炎に中2ぐらいからコントリビュートを始めて、WebSocket の機能のサポートを追加したりという活動を今に至るまで行ってきました。高校1年生です。炎で修正すべきところを見つけたんですけど、それでなんかコントリビュートっていう方法があることはそもそも知ってて、で試しにやってみようっていう、コントリビュートしてみたら、温かくゆうすけべさんからレビューをいただいて、そこからコントリビュートってこういうことなんだっていうのを実感したみたいなのが最初ですね。So my favorite thing about Hano for sure is, I was building Cloudflare Workers applications for 3 years before that, and it was really frustrating. It was a struggle all the time, and Hano made it easy to build really complex applications. I was a Rails developer back in the day, Ruby on Rails, and so I was missing that kind of like framework approach to building on workers, or just really in JavaScript in general, and Hano really saved the day there. We weren't using any framework in workers before Hano. That's part of why we're so into it, is we were kind of doing everything from scratch, right? Really error prone, and I can tell you I wrote a lot of really bad code before Hano came along. 僕最初の方から関わってるので、ちょっとユーザー視点っていうよりは、作り手の視点っていう感じもあるんですけど、すごくオピニオネイテッドかっていうと、そこまでではないんですけど、和田さんとか、その僕の、コミットしてる人の、なんていうか、好きがこうギュッて詰まってる感じがするんですよね。で、Web フレームワークっていうのを今、令和に作るときに、これがあったらもう十分。で、これがあったら気持ちよく作れるねっていうのが、ギュッて詰まってる。その辺が、だからすごく書いてて楽しいし、気持ちよくできるフレームワークという、自画自賛な感じはしちゃうんですけど、でも、それが、今、2020年代とかに作る、エンジニアの人には、やっぱり受け入れてもらってるので、これだけユーザーがいるのかなっていうのは、考えています。そうですね。やっぱり、ウェブ標準っていうところに重きを置いているところとかは、かなりその Dino の哲学とも親和性があるかなと思いますし、あとは少ない小さいところから始められるっていうところも使いやすい。で、結構その、フルスタックなウェブフレームワークもいろいろありますけど、それがちょっとトゥーマッチだなって思うようなユースケースだとかなり合うし、かといってそれには足りないっていうわけでもなくて、そのフルスタックにしようと思えばできるっていう、そのコンポーザビリティみたいなところはかなりいいかなっていう。やっぱり、ウェブ標準っていうところと小さく始められて、でその大きくしようと思えばいかようにもできるし、拡張性もあるし、あとコミュニティも盛んだし、今日みたいにこういう素晴らしいイベントも開かれるぐらいだしっていうので、そういうところはすごくいいかなっていう思います。その名の通り、炎に関する最大のイベント、炎のコントリビューターと炎のユーザーが集う最大のイベントですね。去年は7月にあって、それが1回目ですね。いくつかあるんだけど、まずコントリビューターってとユーザーをつなぐみたいなのがすごいあって、コントリビューターって黙々と作ってるだけだけど、特にウスラマスさんとかと話してると、そのユーザーがどう思ってるかっていう知りたいっていう、僕もそうなんだけど、そのつなぐ場所になってほしいっていうのが一つと、今回の炎カンファレンス第2回目に関しては、ちゃんとコントリビューターの人にある程度還元してあげましょうねっていうのがあって、これはずっとやりたかったんだけど、その一環として、2回目は炎アワードっていうのをやって、3人のコントリビューターの方を表彰して、GitHub スポンサーである程度まとまった額を1回、するっていうことをやってます。コントリビューターの人から最も影響を与える人3人を表彰します。受賞者、はい、天野拓さん、宇佐山さんです。これ全く何も打ち合わせしてないです。はい、あそこにいらっしゃいます。おめでとうございます。コントリビューターというか、もう一緒の仲間っていう感じですね。はい、おめでとうございます。これからもよろしくお願いします。はい、ジョナサン・ヘインズさんですね。はい、おめでとうございます。
で、最後は、はい、アディティアです。そこにいる。はい、プリーズスタンドアップ。アディティアです。で、結構長めのがぶっ込まれるんで、はい、ワンマシングです。用意しててください。X のポストの準備しといてください。いきます。この CLI です。で、これはもう、すげえ新しいコンセプトの CLI で世の中にはないもの。何かというと人間と AI のための CLI。この CLI はもともとそのネタがあったというよりかはなんかスタッフと打ち合わせしてて2週間ぐらい前かな。なんかワンモアシング的なものやるかなみたいな話をなんとなくして、でその前からちらっとその CLI の話が出てて、ちらっとねその1週とか1週とかでちらっと出てて、でその前からも CLI あったら面白いよなと思ってたんだけど、じゃあもう CLI 作っちゃえって思って2週間ぐらい前からなんかバーって考えて、それこそその新しい機能新しいものを作ってるっていうことだったから、で正直その最近レビューとかめっちゃ多かったから新しいの作る機会全然なくて、でその2週間めちゃくちゃ楽しくて、いやなんか去年も来たんですけど、去年はもっとこじんまりとしてたというか、本当にもう多分スポンサーとかもそんなになかったし、多分ワントラックだったし、今日は2トラックあったり、いいコーヒーを提供されてたりとか、そういうところでもうなんかコミュニティがますます盛り上がってるなっていうのをもう肌で感じるようなイベントかなっていう感じですね。I mean, I've learned a lot at the conference today. Like I learned a lot of different things I didn't know about Hano, particularly in like the front end, where I'm very used to the back end world of building with Hano. I would love to see more AI stuff, like MCP is something that was covered today as well. Yeah, I would love to see more of that as well. この、ユーザーとして、これからこうなっていってほしいなだったりとか、なんかこういう風になってほしいなみたいなのがあれば。そうですね。こうなったらいい。でもすでに結構もうファーストチョイスになってるというか、結構もうデファクトスタンダードになりつつあるかなと思うんですけど、やっぱり Node.js とかこの Node.js に限らず BAN とか Dino とかそこら辺の界隈 JavaScript サーバーサイド JavaScript の界隈ってかなりそのユーザー数も多いし、いろんなフレームワークが乱立してるしっていうのがあるんですけど、そこら辺お互い切磋琢磨し合いながらとか、その結構古くからあるものを使い続けてる企業とかも全然あると思うんですけど、そこら辺をどんどん取り込んでよりコミュニティが盛り上がったりとか、もう本当にもう新規開発だと炎がファーストチョイスだと思うんですけど、もう既存のものを置き換えるぐらいの勢いが出てくると、より盛り上がるんじゃないかなっていうふうに思います。実はあんまりその野望があるっていうタイプじゃないのであれなんですけど、やっぱりその、今の好きなところを書いてて楽しいのと、今使うなら炎でしょっていうものにこれからも作っていけるといいなと思ってます。今コードで言うと、本当に核になるコードってこの -base.ts っていうのと compose.ts っていうのとcontext.ts とrequest.ts かで、この4つのファイルだけなんだよね。あとルーターだけで、この4つはあんま変わんないし、変えるとファイルサイズ大きくなるし、あんま変わんないと思う。ここまで OSS で、ある種成功というか世界中で使われてみたいなのってこういう経験できる人ってなかなかいないと思うんですけど、実際経験してみてなんか得たものみたいなのだったりしますか？ある多分たくさんある。やっぱあれだね、人とのつながりですかね。本当に、今考えてるんだけど、例えば今やっぱすごいレビューすることが多いんだけど、レビューするのもやっぱ他の人と違う経験をしてると思ってて、レビューが多いってあるかもしれないけど、それって普通の一つの組織だとかちょっとした組織の中のレビュープルリクをレビューしますみたいなのがあるかもしれないけど、今やってることってもう全世界の人が、それぞれまちまちのレベルで、年齢もバラバラ、人種もバラバラって人たちの意見を僕は取り入れてそれを見てるっていうのはかなり貴重な経験。ユースケールさん自身のエンジニアとしての展望だったりするんですか？なるほど。あるよ。あるけど、それこそこれだっていうよりかは今本当に来るものを拒まずというか、もう自分で好きなことをやりつつ、いろんなことを言われるのね。例えば全然関係ない人をもてなせって言われたりとかしてて、会社の人に僕の友達が、アメリカから日本に来るから相手してくれみたいなこと言われて、でそしたら一緒に飯食ってで仲良くなったりとかするんだよね。でそういうふうになんか
やっていくと成果が出るし、そうするといろんな人から声かかる。でそれをとにかく、断んないでやってるといろんなことができるからやろうってやってると、このカンファレンスをサンフランシスコでやんないかとか、ワーカーズのイベントを今度本当にやるんだけどオースティンでやんないかとか、もうそういうふうに世界が広がっていくから、これをなるべくビビらないでやっていこうかなと思って。最後に炎ユーザーに何かメッセージというか一言あれば。炎ユーザーには楽しんでくださいというか炎使うの簡単だから別にすぐ使えると思うので使ってください。ありがとうございます。